way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch, 'cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stay, stay here beside me. This isn't how it's supposed to be. Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know. Like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. But I have to try, try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know. There's nothing else that
my eyes. I can hear the wind chiming. It's always been you in the back of my mind. When there are others, I do the routine. I dance all alone there. I try to be コーヒータイムでゆっくりくつろぎまして、はい、着替えて、はい、滝口チェック、はい、どう？もうなんか良さそうではあるんだけど、うん、なんかセメントが浮いてるところとかが多分あるんだろうね。音がココ、あ、コンコン言ってる、うん、足りないってこと？セメントがどうなんだろう、どうなんだろうね、うん、まあでも使えればいいんじゃない、とりあえず、ね、とりあえずはね、うん、またダメだったら、うん、やり直せばいいかな、うん、ゆいちゃんでも綺麗になったじゃん、うんうん、じゃあ夜お風呂を沸かすのに向けて、はい、薪が足りなくなってきてんだよね。そうで薪割って、うん、薪の準備して、はい、って感じですね。そうですね、おい準備しましょう。はい、check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kind of miss this place I used to live back home. Cause up here it's breakneck, paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knows my name. My friends are still the same. I guess the slow life hit me just right, like a bonfire on a cold night. Hell, and you can keep your 9 to 5 after with your simple life. Yeah, I ain't here to try to change your mind, trying to save your time, in case you're thinking about breaking out the bucket list. Girl, you can skip this funny business. Cause up there it's complicated and overrated, down here everything is understated. That's alright by me, I got everything that I need. But there is breakneck, paycheck, rat race, what's next?
Whenever I stay, is there another way?
But life can be furious and things can go wrong. You go, you go. We're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Stay true to that fire in your heart and your soul. Don't trace your desire in what you can't control. We fly, try so hard to get there. And we might, be lost but not forever. Thank you.
どんちゃった、せっかくのアサリがキリンさんにする。ポン酢、ポン酢、ポン酢って何？ゆずポン、ゆずポンじゃねえや。え？ゆずポン？ポン酢にゆず入れるだけ？ゆず果汁入れる。もともと売ってるポン酢に？もともと売ってるやつじゃないか。あ、ポン酢作る。へえ。よいしょ。お疲れ様でした。体があったけ。めっちゃあったかい。この中今日ね、うん、薪がいっぱいあると、ん、どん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 薪くべられるからあったけ。もう酔っ払ってんの？酔ってない。しゃっくりしちゃってんじゃん。温度差じゃん。ああ。うん、出らんないじゃん。しゃっくりした。これ柚子胡椒ちょっと辛いけど大丈夫？辛くない方ね。辛い方でもいいよ。本当に？大人だから。そう。あんまり入れすぎないからね。こんぐらい？多い、ちょっと多いかも。ちょっとずつ足していったらいい。ゆずゆず、今回はゆずです。あとお肉は、うん、鹿さんと親鳥、うん、あ、美味しい。あ、カリカリ親鳥、うん、いいじゃん。よっ、いいになったでしょ。ザ宮崎シシ、うん、鹿、あ、鹿の肉、うん、うまい、ね、ポン酢うまい。いただきます。うん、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 美味しい。臭い、美味しい。ねえ、うまい。ポン酢ね、うん、全部有機なんだ。醤油もみりんもお酢も、あ、ほんま、うん、ポン酢もかつお節も柚子も、うん、全部オーガニック。せっかく有機のゆずだからさ、うちのゆず、うん、どうせだったら全部有機にしたいな。うん、これで、あれじゃん、じゃあ白菜も育てて、そうできたら有機になる。食べ物も全部有機になる。ほんとだね。うん、せっかち。明日の朝、おじやにしようかな。あ、いいね。うん、うん、朝ごはん、おじや。うん、なんかあれだね、薪割りも、うん、斧買ってさ、うん、すぐの時に面白半分でさ、うん、ちょっと割ってた時はさ、うん、すぐ疲れたしさ、すぐなんか背中とか腰痛くなってたけど、うんうんうん、慣れてくると、うん、なんか全然平気だね。本当に、うん、なんか力を入れなくなるのかな。頭のあの重さでストンって落とすようになるのかな。方法がわかるよね。うん、まああとなんかあれだね、やっぱ音楽聴いてるとリラックスしてできるから、うん、いいかもしれない。最近あのイヤホンしょっちゅうつけてるよね。あ、私ですか。うん、仕事中もつけてるでしょ、だって。うん、リラックスしてできるのはすごくいいかな。うん、仕事中も作業中も、うん、まあね、そう思う。うん、まあでもなんかあとオープンイヤーじゃん。あー、はいはいはい、だから骨粘土ちょっとわかんない。コツがそんなに敏感じゃないからわかんないけど。いや、よくわからない、それも。でもなんか耳を塞いでないから、うん、周りの音が聞こえる。自分の足音とかも聞こえるし、巻き割ってる時もその鳥の鳴いてる声とかさ、虫の音、うん、音とかも全然聞こえるんだよね。すごいな。うん。だからなんか、使用頻度は高いのかな。って思って。なんか特殊なことで言うと、うん、俺らほら動画撮ってる時に作業してる時とか音も入れたい時にさ、うん、音楽流せない、うん、著作権で、うん、確かにね。俺基本的に作業の時さ絶対音楽かける、絶対音楽かけるじゃん、うん、トイレやってた時にさ絶対音楽かけてたからさ、うん、
そのせいでほとんど大人しか使えない。そうだからそういう時っていうか、まあ限られるけど、うん、具合いいなと思って。まあそうですね、うん。なんかほら、ノイズキャンセリングのさ、イヤホンとかさ、うん、そういうのってさ、うん、周りの音一切シャットアウトするじゃん、うん。それはそれでいいんだけどさ、通勤の時とか私それつけてたらさ、普通に電車乗り過ごすことが結構多い。俺、イヤホンがダメなの。あ、そうだ、はまんないんだよね。そう、落ちちゃうんだよね。シリコンのなんかこういうのつけてやってたし、ね、そう、それでも落ちちゃうし、ほら電気屋さん行って、ね、いろんなのつけてさ、ピュッて差し込んで、うん、なおかつこれもついてた、うんうん、確かにここの中にね、そうやって、そうそうそう、うん、あれも取れちゃう。もうあれをさ、選んでる時間がえげつなく長くて、もう途中で飽きちゃったなって。そんぐらい選ばないと、なんか落ちないのかな。そうね、これでも調整できるんでしょ、そのサイズというか。できる。なんか、なんかこう、カチカチってなんないからさ、うんうん、調整ってなんだろうなって思ってたんですけど、うん、今このぐらいの感覚じゃん。うん、ウィーンってこう伸ばすと広がるの。あ、ほんとだ。で、こうやってやると、うん、縮まって。あ、ほんとだ。で、こっちにもこうやってやると、こう、まっすぐになったりとか。じゃあ耳に、その、自在にフィットする感じなの。そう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 、なんかちょっとねじれた感じにしてると、うんうん、すっごいこう装着感があるっていうのが、うんうん、はい、付け方がそうなんだよね、そうそうそう、キュッキュンって、うん、あ、ほんとだ、全然塞がってない耳、自分がピタってくればそれでいいんだよね。そうだ、すごい、全然全然だね、全く落ちないよ、落ちる気配ない、流れ、あ、すごい、それもなんかあれだね、低音が綺麗だね、うん、こういうやつのくせに、あのね、これいくらだっけ、3000円ぐらいだよそれ、そう、3000円ぐらいで売ってて、うん、そうそう、急遽ね、これを使ってる時があったんだよ、うん、そう、骨伝導のイヤホンがずっと欲しいって言ってて、そうで、とりあえずどんなもんか試しんだよって言って、そう、その安いの買ったんだよ、そう、これ音がめちゃくちゃ悪いの、これ言っても3000円だから、まあ、高望みしちゃいけないんだろうけど、これ音結構良くて、いいね、そう、低音がちゃんとあんのね、てか全然今音楽流れてるけど全然普通に会話できる、そう、できるっしょ、うん、だから全然普通に、だからゆずの収穫とかしてても、うん、ハサミでパチンっていうパチンが聞こえるし、すごい、そう、これいいじゃん、うん、あ、でもこれ自体から音は一応出てるんだ、そう、出てるんだって、骨伝導とかいうわけではないんで、ではないと思う、うん、どういう仕組みなのかがいまいちわからない、うん、ちょっと、ね、私たちももうわからないことが多すぎてランニングとかしないけど、うん、する気もないし、まあ、うん、ダイエットはしなきゃいけないけどする気はない、おかしいな、一時期俺走るからつく靴を買おうとしてたでも多分ランニングとかでも、うん、車の音とか、うんうんうん、聞こえるし、危なくないよな、うん、なんかあと、あれでしょ、音が聞こえるから運転中にも使えます、うん、ね、じゃあ、Google のナビとかいいかもね、うん、あともう一個、うん、これ多分満充電で8時間もある、ああ、ずっと連続再生できる、そう、うん、うちは15時間、あ、長いね、で、多分単体なんだよね、このイヤホンのこいつ自体で15時間もある、うん、でこのケース自体の充電があるから、うんうん、休憩の時とかにこう戻して、うん、この時点で充電がされてる、すげー、だから多分ね、バッテリー自体は全然余裕で持ってる、すごいねそれ、じゃあもう通勤とかにしか使わないって人はちょうどなんかもう1週間ずっとそのまま、うん、余裕だと思う、あとあの電話がこっちでなる、あ、電話もつながんの、そう、だからそれがねすげえ便利なんだよね、マイクついてるの、それはわかんない。もうみんな、変なこと。でも、トゥルルルルっていう。あ、本当に、うん、多分出れるんだと思う。すごい。それハンズフリーのさ、通話がもしできるんだったらさ、車の運転中とか超いいじゃんね。そう。周りの音ちゃんと普通にして。そうなんだ、うん。あと、ここにね、ボタンがあるの。あ、そうなんだ。そう。これをピッて押すと、うん、切れるんだよ、音楽。ああ、じゃああれだ、ほんとエアポッツみたいな感じで、そうそうそう、ここだけで操作できる。そう、できるから、それはね、めっちゃ具合良かったな。いいね、うん。この機会にランニングでも決めようかな。絶対しないやつ。
この体がすっげー温まってるのは何だろう、お風呂なのか、薪ストーブなのか、ビールなのか、鍋なのかわかんない、全部すっごいポカポカする。今日やばいね、超暑いもんね。めちゃくちゃ贅沢なことで、その土地の沢の水を引いてさ、その土地の木をさ、エネルギーとしてお湯を沸かしてさ、お風呂に入るとかさ、毎日大変だけど、毎日お金を払ってそれを得るか、苦労をしてそれを得るか、まあお金の比重というか、言い方は悪いけど、都会にいた時は浪費するために働いてた。ああ、まあ確かにね。そうそう、まあでもそれが苦かって、そうしないとお風呂に入れないから。今はね。そう、嫌でもやんなきゃいけないじゃん。そう、やってるとさ、日課になって苦じゃなくなるんだよ。ルーティンになるとそんなことなくなっちゃうんだよ。そう。こう、お風呂を上がる時までお湯があったかいかどうかが、その日によって違う。あ、今日うまくいったわっていう人、あ、やべ、今日なんか温まりきらねえわみたいな。やばいね、風呂沸かすだけで達成感がある。そうそうそう、結構あるんだよそれが。だから翔子ちゃんは先に入ってるから、俺がまだ薪を入れてるたりとかさ、あ、ぬるいかなと思って足してることができてるみたいな。その後俺が入るから、最初はあったかいんだ、あったかいんだけど、上がる時にはちょっと寒いな、ちょっと冷てえかなっていう時があって、でもなんかこうやっぱだんだんね、加減が分かってくると楽しくなる。その滝口ついたから、ちょっと火が持つようになった前より。そう、楽ね。なんかフーフーしなくて。そうだよ、前はほらもうずっとつきっきりだったじゃん、けど今はなんか15分おきぐらいにちょっとこう巻き見に行って、ああ足さなきゃいけないかなぐらいで、ママちゃんは冷たくなってきた。私はそうだね、一番こう登ったところだもん。俺が入るときは、あの釜に背中もつけられるの、それぐらいましい。ただそこに入れてる板の隙間から上がってくる熱気でしょ、あったかいお湯は結構あって、つま先がそうだね、じわじわする、じわじわする。まあでもあれだよね、一日の疲れがあの瞬間に全部ね、こう出てくるからだった。こんなに毎日湯船に浸かることなかった今まで。そのシャワー、もう風呂入った時に自然とさ、ほぐされてみて、そうよかったです。だから最近ね、気づいた、あ、出てるわ。最近なんだ。自然と出てるわ。まあ楽しいね、はい、まあ、なんだかんだね、まあ、いろいろあるけどね。まあちょっとゆっくり飲みますか。飲みますか。はい、ということでご視聴いただきありがとうございます。最近はですね、寒くなってきて、私たちのエンディングもここで撮るのが定番になってまいりました。まあ冬場は薪が大量に必要なので、まあ本当だったら夏場に用意して乾燥させといてとかな感じなので、そうだよ、なんかみんな薪玉とか作ってる。そう、倒れてるやつも広くて、そうだ、その辺はいっぱいあるから、まあ進化なんですけど、今回はたまちゃんがね、お風呂でいろいろ起こすっていうか、はい、秋口に修理してくれて、はい、まあ、お風呂生活を変えてきてもらって、はい、お風呂入れるために一回スイッチ、はい、で、まあ、ゆず取って、はい、ゆずこしょうを作っていうふうに、はい、してますから、ね、を修理しました。そんな中で最近もうたまちゃんの毎日使っているのがあります。はい、動画の、ね、中でも使ってました。オープンロックっていう、オープンイヤーのイヤホン、最近なんかすごいオープンイヤーのイヤホンが多くなってきてると思うんですけど、耳の穴を隠さないことで、そうだね、隠さないから外からの音がちゃんとっていうことで、そうです、こういうね、ブルンっていう形。これはすごい音質も良くて、チューブパステクノロジーっていう、まあ、あの何かは分かんないけど、そういうテクノロジーがこの中に凝縮されているらしくて、まあ、あの低音がね、しっかりとこう
聞こえるっていうか、ある音が耳元で聞こえますよっていう商品で、まあ、ここにボタンがあって、こっちで再生とか停止、あと音量とかも多分できるんだと思う。で、あと着信があればこれピッと押せばそのまま通話が可能でっていう感じ。何より多分彼女は耳にフィットするイヤホン、今までハマちゃんなかったんで、そう、ここに入れるタイプのはもう全滅なの、全部全部落ちちゃって、うん、で、まあ、目立たないので、うん、こう耳にかけるやつっていうのが結構少なかったから、あんまり選択肢として選ぶことがなかったんだけど、うん、まあこれは結構ちっちゃいし、うん、まあ目立たないからいいかな。それも軽いし耳にフィットするから、あ、そう、耳がね痛くならないよね、一日中つけて。すごい。そう、まあ、再生時間はこれ本体単体だと最大19時間再生、連続再生可能で、うん、でこのケースの方が充電ケースになってて、これを使用すると最大で48 46、ちょいちょい違う、46時間あの再生できる感じになっております、はい、まあ、飛行機とか新幹線とか、うん、電車とかで旅行くとか、まあ通勤とかもそう。再生時間が長いので、ね、うん、充電できるタイミングがなくてもすると持つんだから。確かにね。いいことじゃないですか。あとは、耳にフィットするからアウトドアのスポーツとか。ああね、防水だしね。うん。便利。うん。そう思う。まあ、そんなわけでございまして、はい、今回は書き口をつけたっていうのがメインだね。はい、そうね、うん。あとは柚子胡椒という。っていう感じの、はい、ございましたでした。これからどんどんパッコンパッコン巻き終わってねと、頑張れたまちゃんと思ってくれた方はぜひ、はい、いいねボタンとチャンネル登録の方をよろしくお願いします。インスタグラムのストーリーでは私たちの様子をちょこちょこ上げてるので、よければそちらもフォローお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。よし。